こんにちは、世界バカンとかです。本日はですね、YouTube と Shopify の連携方法について、各ステップをですね、細かく解説していきたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。はい。はじめまして、世界五感のエビーと申します。今日は Shopify と YouTube の連携の仕方について解説していきたいと思います。よろしくお願いいたします。今日大きく分けて4つご説明させていただきます。でステップ1から3っていうところが Shopify と YouTube の連携の仕方と、それがどこで連携ができているのかっていうのを確認するのかっていう確認方法について、最後4つ目が連携した後にどういったところを気をつけて運用していけばいいのかっていうところをご説明させていただきます。でまずストアの公開というところからご説明します。 YouTube と Shopify ね、アンコーポレーションさんとの動画がすごい好評だったので、細かくね、ステップバイステップで説明してほしいって要望だったりとか、なかなかやっぱ YouTube でチャンネル登録数1000人以上いってるところって少ないので、そこでこう実際にどんな風に動きになってるのかっていうところを解説してほしいということで、実際に僕らのチャンネルを使って試してみた内容ですね。今回エビの方からご説明させていただければなと思います。それでは1つ目のストア公開から説明していきます。まずは Shopify ストアを解説する必要があるんですが、詳しいストアの解説方法についてはもっとですね、先に出している方がいらっしゃいましたので、そちらですね、概要欄の方に動画を貼っておきますので、ストア解説の方法から知りたい方はそちらをまず先に見ていただけたらと思います。なので今回はすでにストアが解説完了しているっていう前提でご説明していきます。では説明していきます。まずですね、こちらのスライドの丸で囲んでいるところですね、リムーブパスワードっていうところ、こちらをクリックすることでストアの公開が可能になります。このようにサイトの分析データが表示されたらストアが公開できているということが確認できます。ここまでがストアの公開になります。で次に Google チャンネルの接続について説明していきます。こちら左側のバーの APPS って書いてあるところの下にアドアップスっていうのがありますので、こちらクリックしていただいて、表示された画面下にスクロールしていただくと Shopify アプリストアっていうものが表示されます。でこちらクリックいただくと、このようにですね、検索タブが表示されます。でこちらで Google チャンネルと入力いただくと、下側に、候補表示がされます。でこの Google チャンネルという候補をクリックいただいて、それとアプリを追加する画面に移ります。こちらからですね、アプリの追加をクリックいただけたらと思います。一応こちら補足なんですけれども、こちらの Google チャンネルは当然インストール時は無料ですし、接続後も料金は一切かかりませんので、ご安心ください。でこちらクリックいただくとこのような画面に移ります。ここからですね、 Google チャンネルを接続していくような形になるんですが、右上のですね、アットセールスチャンネルというところをクリックいただくと、このですね、左側に Google のアイコンと Google っていうものが表示されるようになります。この状態になれば先ほどのですね、 Google のアプリがインストールできている状態になります。ここから Google のアカウントを実際に接続していく操作に移ります。この際にちょっと気をつけていただきたいのが、もしすでに YouTube のアカウントを開設されている方がいらっしゃいましたら、こちらの YouTube のアカウントを開設した Google アカウントの接続をお願いします。そちら接続していただくとかなりこの後の作業がスムーズに進みますのでお勧めしております。まずそもそも Shopify と YouTube を接続するためには、 Shopify の中に Google チャンネルのアプリをインストールしなきゃいけない。で、 Google チャンネルのアプリと YouTube を紐付けることによって YouTube と Shopify が紐付くってことですね。はい、 OK です。ここまでは理解しました。はい、ありがとうございます。こちらのコネクト Google アカウントっていうところを次にクリックいただくと、アカウント、どのアカウントを接続するかっていう画面に移ります。でここで先ほどご説明したような YouTube のアカウントをご選択いただいて、で、まあ、承認画面に移りますので許可をいただいて、で電話番号で本人確認がありますので、こちら画面進んでいただいて、で、携帯の方に送信された番号を入力いただいて、このバリファイのところをクリックいただいて、するとですね、チャンネルのセットアップをしますかっていう画面に行きますので、この右下のコンプリートセットアップのところをクリックいただきます。するとセットアップができましたっていう画面になります。でここまでで、Google チャンネルは接続できているっていうような、ここが、状態になります。
そうなると、そもそも Shopify と YouTube を連携させるためには、まず Google チャンネルのアプリが必要ですって話と、あとはその Shopify で管理している商品情報を Google マーチャントセンターっていうところに登録して、そこから商品データっていうのを引っ張ってこなきゃいけないですね。そうです、そうです。でこの Google マーチャントセンターと Shopify と YouTube、 この3つの接続ができて初めて、Google、あ、また YouTube のところにショッピングの枠が表示されるっていう理解ですよね。そうです。はい、ここから、その接続確認ってところで、まあ、ちゃんとセンターの接続だったりとか、Shopify との接続だったりとかができてるかどうかっていうのを確認するっていう感じですかね。そうです。はい。ありがとうございます。では、ステップ3の接続の確認の方に移っていきます。先ほどですね、Google チャンネル接続した画面、下の方にスクロールいただくと、YouTube って書いてる欄が出てきます。で、その右側にですね、接続したい YouTube のアカウント名とリンク、と、まあ、登録者が表示されていると思うんですが、こういう表示があれば登録ができているっていうのが確認できます。で次に先ほど言っていた Google マーチャントセンターの接続方法の確認なんですが、この上側のタブのセッティングっていうところをクリックいただいて、すると一番下にですね、 Google マーチャントセンターアカウントっていうのがありますので、こちらにですね ID の番号が表示されていたら接続ができている状態となります。ここまでが接続の確認の操作になります。マーチャントセンター側には何かその設定とかをしたりしてるんですか？マーチャントセンター側はこの時点ではしてないです。では最後ですね、気をつけるポイントっていうところなんですけど、ステップ3までの工程を行っても、接続した後に Google の審査に引っかかって商品が YouTube 上に表示されないことがあります。でこれ実際ですね、弊社で運用していく中でも審査に引っかかってしまいました。この4番に関してはこの時の対処方法についてご紹介していきます。 YouTube で商品が表示されなくなった場合は Google マーチャントセンターにログインします。でこれログイン後の画面になるんですけれども、ここでエラーの表示がないかどうかを確認いただきます。ログインしてこのようなですね、今の、スライドに出ているような警告の表示があれば、これはエラーが発生している可能性があるので、まずエラーの内容を確認するために Go to アカウントイシューと記載されている赤色のボタンをクリックします。するとこのような画面に映るんですけれども、ここでですね、丸で囲んでいる箇所にエラーの内容が記載されています。こちらを読んで対応するような形になります。で今回のエラーの内容は不実表示が原因でした。で不実表示っていうと誤表記をしていると捉えられてしまいそうなんですけれども、今回の弊社のケースでいくと会社の概要、例えば住所だったりとか電話番号だったりとか代表者名だったりとかっていう、会社概要の情報と、あとポリシー関連の記入で不十分なケースがあったことが、原因で今回審査に引っかかったような形になります。ですので、こちらの情報を追記して、この左下にあるリクエストレビューというところをクリックいただくと、再審査ができます。でこちらの再審査を、申請しました。そうすると、まあ、再審査の後、無事に審査が通って、再び公開することができたんですけれども、おそらく、こちらの動画見られている方の多くは、審査にかかった時間だったりとか、承認にかかった時間だったりとかっていうのを結構気になってらっしゃるのかなと思う、そこだけちょっと触れさせていただきます。まず審査されたタイミングは接続完了した次の日でした。なので Google マーチャントセンターと YouTube の接続が完了した次の日に突然接続が一時停止されエラーの表示が行われたっていうような形になります。再審査の承認にかかった時間についてなんですが、再審査の申請を行ったのがエラーが表示されたその日中に行って、次の日には承認され再び公開されていました。次に弊社で運用してみた結果について、触れさせていただきます。これ表示されている通りなんですが、2022年の12月の15日から23年の2月16日までの期間で合計訪問者数が211件、でセッション数が212件、この半分近くが、海外の方で、同じ居住地からのアクセスが、まあ、合計100件ぐらいあったんですが、これ多分いたずらかデータの集計ミスか何かだと思いますので、このデータは無効と考えて
カウントしています。で、弊社のアカウントは月に2万回ぐらい再生されているので、100クリック取れてると考えると大体 CTR が 0.5% ぐらいになります。 B2B のニッチなジャンルなので再生数は少し少ない印象を感じるかもしれませんが、通信向けであればさらにクリックだったりとか購買に導くことも可能だと思います。そうですね、実際に僕らのチャンネルってマーケティング全般に関する話をしているので、必ずしも越境医師に興味ある人が集まっているわけじゃなかったりするので、実際その再生している内容と表示している広告の商品の関連度っていうところも CTR に影響するかなと思いますし、アパレルだったら例えばこの今期のルックを出しますみたいな感じの動画でその下に商品が表示されたらクリック率は全然変わってくるかなと思いますし、そこの組み合わせですよね。以前お話しさせていただいていた、ジンさんっていう、商品に関してひたすら解説するライトを専門とする YouTuber の方がいらっしゃるんですけど、その方がやられてるものだと、もうそのライトを使うために必要な器具をひたすらこう YouTube ショッピングの枠に表示させて、置いておいたらクリックされたとかだったりとか、こちらから任意で選ぶこともできるんですけど、YouTube にそこをなんか選んでいただくような設定もできて、その自動的設定した方がクリック率が高かったみたいな話があったりしたので、実際そのユーザー何を見てる人に、何を表示したらクリックされるのかみたいなところは、いろんな組み合わせを試してみることによって CTR っていうのは結構変化をもたらすことができるのかなというふうに思います。ありがとうございます。はい、こんな形で YouTube ショッピングですね、 YouTube アカウントでお持ちでもうすでにチャンネル登録者1000人以上の方ですねいらっしゃったら、ステップが結構多かったりするんですが、一つ一つのステップは今回細かく解説させていただいたようにそんな難しくないっていうところがあるので、ぜひねチャレンジしてみてもらえたらなと思います。はい、この動画ですね役に立ったりとか何かこう学びがありましたら、いいねやチャンネル登録よろしくお願いいたします。ご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。世界ボカンでは海外マーケターを募集しております。マーケティングは経験しているもののなかなか海外に挑戦できないということで伸び悩んでいるそこのあなた、お客さんと向き合ってプロジェクトを進めていきたいと思っているそこのあなた、ぜひ概要欄から弊社に応募してきてください。